リンパドレンです。まず鎖骨から流していきます。順番的には鎖骨のリンパ節を流して、脇で腕とか、あと胸筋ですね、胸のところとか、あ、そういったものも流していきます。で、その後は鼠径部のリンパ節を流しながら足っていう形で、今日は手とか足のところをポイントを置いて流していきます。まず鎖骨なんですが、実は鎖骨ここにですね、リンパ液は全部集中しまして、これが静脈に入ってきますので、体の全部のリンパっていうのは鎖骨へ向かって流していくんですね。一方通行です。流し方だけ面で捉えて、ゆっくりゆっくりさする感じで大丈夫です。なんで鎖骨のところもゆっくりゆっくりこうやってさすってあげましょう。こちらの手のひらのところですね、胸の胸筋のところ、ゆっくり脇の方へです。こちらは鎖骨の中、親指がちょっと入りますけど、力的には親指はあまり力をグッと入れません。ゆっくり触れてる感覚でなぞる感じですね。ゆっくりと流していきましょう。ゆっくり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 、だいたい6数えるといいですね。 1,2,3,4,5,6 で脇、また戻り 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,61,2,3,4,5,6 で、右も同じように 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6 この時に脇の方へちゃんとグッとこちらは入れるようにしてください。こっちは鎖骨を通ってゆっくり持ってくる。ちょうどこの時にこう触れるんですけど、このサイドもたまります。ここもゆっくり持ってくるとリンパ管の中に入る感じ。 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6 本当にさするって感じですね。もし、まあ、6より早くなっても、まあ、このぐらいですね。ゆっくり 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4 こういう感じでゆっくりゆっくり流してください。で、両方とも同じように流してください。右も左もやりましょうね。まず左から今みたいにして流してもらって、右も同じようにして流していきます。必ずですね、ゆっくりと、で、強くやらなくてもいいです。強くやると疲れますのでね、リンパはゆっくり流していくっていうことが、一番大事です。その方が結果が出やすいです。で、行う方も疲れませんので、まず鎖骨を流していくという手法ですね。骨の中のリンパ節を、少し圧をかけて流す方法です。まあ、例えば心臓疾患であるとか、そういう方は、お薬飲んでる方はあまり圧をかけない方がいいんで、さっきのこうさするイメージだけでいいと思います。で、まあ、健康な方はそれでも溜まってきたりしますので、非常に肩こりなんかも取れる方法です。鎖骨の中ですね、この三角のくぼみのところにちょっと人差し指を入れます。入れまして、そのまま肩をグッと上げましょう。 1,2,3,4,5,6 でストーンと流してしまいましょう。とじわーっとゆっくりと指先ぐらいまでなんか流れていく感があります。血液がじわーっと流れていく感がありますね。はい、もう一回いきましょう。 1,2,3,4,5,6 で流しましょう。はい、これも両方やってみてください。これは例えば疲れた時とか、あのちょっとこの辺触ってみて、あ、ちょっと痛いなっていう時は、ちょっと軽く触ってゆっくりと圧をかけて肩をちょっと上げましょう。そうすると圧がかかります。で、6秒ぐらい押してストーンと流すと
ふーっと流れていく感がありますので、これは疲れた時、にやっていただくとすごくいいと思います。脇のところちょっと手を上げるとちょっと痛いところがあったりします。内側はね、そんな痛くない。ちょっと上側だとちょっとあ痛いっていうところあります。ちょっと触ってそのままゆっくりと6秒ぐらい、それでスンと流してあげるとじわっと血液も流れていきますんで、その後にリンパを流していくっていう方法がいいと思います。両方ともですね、まあこれも両方ともやってもらって、流していく状態ですね。女性の場合は胸の方の、リンパ、それも、全部脇の方へ集めていただければいいと思います。ですよね、そういう時はこうタオルをうまく使ってください。よく、背中をこうゴシゴシっていうイメージあるんですが、もう同じような感じですね。服の上からまず腰のところからゆっくりゆっくり上へ上がってくる。1、2、3、4、5、6、はい、1、2、3、4、5、6、はい、で、脇のところも1、2、3、4、5、6、はい、この上からでいいですよ。1、2、3、4、5、6、はい、こういう形で、タオルをうまく使っていくっていうのも非常にリンパは流れていきます。昔は乾布摩擦ね、こうやってやってましたけれども、まあ一方通行、もしタオルを使ってリンパだけだとこうやってゆっくりとやっていくといいと思う。ただ素手だとやっぱり痛いで、服の上だとちょうどいいかもしれませんけどね、長袖とかだといいと思います。はい、今度は、腰ですね。やっぱりじっと座ってらっしゃることが多いと思うんで、あと同じ姿勢だったりすると腰のところちょっとやっぱり筋肉硬くなってしまいます。腰はそうですね、まあ自分ではなかなかしづらいんで、揺らすっていう方法を、お教えします。まあ、例えば、腰、まあ、横っ腹ですね。横っ腹のところも実は脂肪がつきやすいんでね、この揺らしっていう方法を取っていただくと非常に、つきづらくなってきます。じゃあちょっと揺らしっていう手法をね、やってみたいと思います。はい、腰をですねこうやってちょっと包む感じですね。でこうやって筋肉を揺らしてみましょう。まあもしかすると脂肪かもしれない、はい、筋肉をこうやって揺らしましょう。ゆっくり揺らしましょう。これだけでも体がポカポカしてきます。でさする、揺らす、さする、揺らす、さするという形で、あまり長くやると疲れますんでね、ちょうどいいぐらいの、感覚でやってください。今度はですね、足のむくみを取る方法をお教えします。結構座ってたりするとむくんできますよね。で、例えばエコノミック症候群とかなりやすくなってますので、むくみを取っていく、足とかを流れを良くするということで、足をさすりながらリンパを流す方法をお教えします。で座ってる状態で流す方法をお教えしますね。で、まず足の場合ですね、ちょうど足の付け根のところですね、ここのところにリンパ節が多くあります。非常にたくさん集まってるんですね。でここ、リンパ節のところを流れをよくまずするためにちょっと、手でですね、こういう、まあ、こういう感じがいいと思います。こういう感じで、ちょうど、付け根のところに
手を入れまして、足をちょっと曲げましょう。ぐーっと曲げる。1,2,3,4,5,6 で流す。はい、さらにこれこうやってぐーっと組んでもいいですよ。 1,2,3,4,5,6 で流す。一回いきましょうか。はい、 1,2,3,4,5,6 で流す。で、付け根の表面裏の方ですね、この付け根の裏の方、こちらの方もゆっくりとぐーっと入れて流しましょう。 1,2,3,4,5,6 で流しましょう。はい、もう一回 1,2,3,4,5,6 で流します。すると足先にじわーっと流れてくる感覚があります。血液が流れていく感覚がありますので、そこを流した後、今度は太ももですね、太もものところを一旦こうやって揺らしましょう。非常にこうやって揺らすっていう行為はすごくいいです。老廃物等を筋肉からこう出してくれたりね、リンパ組織液ってあるんですが、これがリンパ管に入りやすくしてくれます。緩めて、今度は緩めましたら膝、ちょうど膝の上あたりですね、そこを持ちまして、こうやってゆっくりゆっくりです。ゆっくりゆっくり付け根まで流しましょう。ゆっくりゆっくり付け根まで流していきましょう。ちょっとね、軽く圧をかけてゆっくり流してください。強くギュッギュッてやらなくてもいいです。強くやると疲れますし、あのリンパの場合はゆっくり流していく、ゆっくりと流していくっていうことが大事です。で、必ずこの付け根まで持ってきてください。で、内側のこのちょうどセルライドがたまるところですが、ここもこうやって流してください。ゆっくりと流す、ゆっくりと流す。はい、両方もぐっと持ってきてください。で、今度は膝の裏ですが、膝の裏ちょっと手足伸ばすと、ちょうど膝の裏ポコッと腫れてるとこありますよね。そこのところにこういう感じで包み込む感じですね。で、包み込んだらゆっくり曲げましょう。曲げて 1,2,3,4,5,6 で流しましょう。もう一回いきますよ。はい、 1,2,3,4,5,6 で流しましょう。はい、そうすると今度ここの膝とか、例えば年配の方は水とか溜まりやすい人も意外とこれ流すと、ちょっと楽になってきますので、あの特にじっとしてる場合は膝とかやっぱり、足とか痛くなりますのでね、まあこうやって揺らしたりさすったりっていうことも大事です。すごくいいと思います。なんでさらにゆっくり動かしていくと、もう足ぽちょっとポカポカしていきますんでね。で、今度は膝のこのふくらはぎのところありますね。ここも非常に筋肉があるところですから、ここが硬くなると流れが悪くなります。なんでここもゆっくりとこうやって動かしてください。動かすっていう感じでいいと思います。例えば揉んだりすると疲れちゃうんで、軽くこうやって動かしてあげる、動かしてあげる、これだけでも全然違うんですよ。変に歩いたりするよりかは、お年寄りの方はこうやって動かす、動かす。足首のところも、こうやってゆっくりとくるくるくると軽く軽くですね、こうやって動かしてください。で、そこまで動いたら今度また足首から、膝までちょっと流していきますけども、足首ちょっとこういう形でゆっくり掴んでみます。で、ゆっくり膝の上までずーっと持ってきましょう。見ていきますよ。ゆっくりです。ちょっと伸ばし加減でもいいですよ。伸ばし加減でこの膝のあのふくらはぎのとこね、ふくらはぎのとこ、こういう感じでふーっと持ってくると、リンパが流れていきます。ゆっくりです。まあ服とかを着てる場合が多いと思うんで、ゆっくりゆっくり流していきましょう。で、膝むくみとかね、膝の下ふくらはぎ、あと足首のところってむくみやすいんで、こうやってさすってあげる、それだけでも違うんで、リンパはこうやってさすったりすると流れていきますんでね、ゆっくりと自分で流してみる。特に服なんか着てるとこうやってさする、暇見てはこうやってさするっていう行為も非常にいいです。なのでさすってあげる、ゆっくりと
まあ、手当てってよく言いますけどね、まあ、その部分リンパはこうやって、組織液をリンパ管に入れながらゆっくりゆっくり流していく。でリンパ節もちょっと、押してあげたりして流れを良くする。で最後また、鼠径部、ここですね、ここのところ同じように1,2,3,4,5,6ってしてくると足のむくみが取れてきます。で両方やってください。また全てを流したら鎖骨のところはねゆっくりゆっくりさすっといてください。左からさすって右もさすりましょう。1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6。ついねやっぱ速くなったりしますけど、イメージ的にはゆっくりと思ってください。ゆっくりゆっくりさすっていくと思ってください。